わかんない。こんばんは。あ、初見嬉しい。ライブで会ってるのに嬉しい。でも来てくれて。影武者って何？なんか顔違うんだけど、なんか配信やめようかな。なんか配信やめようかな。あって面白い。え？何これ、どうしたらいい。なんか顔違うんだけど。あったかくしてね、みんな。寒いから。ほんで、私はさっきまでゆみりんさんの卒業公演を見てたんですよ。もう本当に良かった。もうすごかった。ユニバースさん、わーちゃんさん、ありがとうございます。ゆうちゃんさん、たくさんありがとうございます。そう、きちんとやっぱり11月の締めくくりということで今日は配信しようと思います。みやっちさん、わーちゃんさん、アイスレモンさん、しんいちさん、ありがとうございます。あー、ありがとうございます。嬉しい。初見でも嬉しい。川佐徹さん、ありがとうございます。しまいちさん、ヤマピーさん、ありがとうございます。あ、3期生の STU チャンネルやった、見てくれてありがとうございます。髪型いい？そう、なんかメイクあんまりメイクしてないからかな。待って、なんかやばい。リエチの口癖じゃないや。リエチがね、最近、配信、私、リエチの、藤井リエちゃんの配信見てるときに、なんか、リエチの口癖思い浮かべて、ん？思いついて、ありがとうございますみたいな、言うんですよ。だから、ちょっとそれ、映りそう。スーくんさん、ありがとうございます。そう、見てた。そう、ちょっとこの話も後でさせてね。後でさせて。あ、カホ、レインボースター、たくさんありがとう。嬉しい。最近、ユナのツイート減ってない？コーヒーさん、ハート、ありがとうございます。そうなんですよ、岡田奈々さん。ちょっと、本当に、でも、公演さ、ちょっと待って、これ後でするわ。ちょっと、ジェイちゃんさん、マエちゃんさん、ありがとうございます。そう、もうさっきまでずっと見てたんだけど、やることがあって、やること遅れちゃった、ちょっと。女、あ、そうだそうだ、テロップ。ちょっと待って。お悩み話会受付中だ。ありがとう、教えてくれて。お話し会、これ、あ、待って。皆さん待ってます、お話し会。絵文字いつも迷うんだよね。どうしよう。これにしよう。たかちゃん、まえちゃん、ありがとうございます。やっぱり腕持ちは厳しい。そう、耳鳴り、久しぶりに耳鳴りピーってなって、ちょっとでもすぐ終わったから大丈夫。ありがとう、心配。松岡さん、ありがとうございます、お疲れ。こんばんは。今日の前髪いい感じ。で、なんかちょっと顔が違うんだよね、今日。整形してないよ、全然。多分前髪が重いからかな。スケモンさん、バラ、ありがとうございます。そう、モノマネ鍛えてるんです、私。結構モノマネ、イチゴのモノマネならすぐできるよ。そう、これさ、これイチゴのモノマネしてたらさ、北沢イチゴね、おばあちゃんがさ、LINE してきてさ、北沢イチゴちゃんのモノマネ似てるね、音符みたいなの送ってきて、だよねって思って私がショールーム配信したら、おじいちゃんとおばあちゃんが喜ぶのでたくさんします。
ファンの方も喜んでくださるので嬉しいです。ちょっと待って、どこまで読んだっけ。待って、タカちゃんありがとうございます。357050さん、鈴鹿さんありがとうございます。そう、イチゴがね心配なんですよね、メンタルの方が。あの岡田奈々さん、昨日ぐらいからもうずっと言ってて、本当になんかイチゴのメンタルが心配。ヤマピーさん、天使ありがとうございます。スー君、ジェイちゃんさんありがとうございます。え、現地に行けたのはソラハさんとユイナだけ。え、そんなに少ないの。嘘、ユイナすごいじゃん。え、そう、私もちょっと待って、だからちょっと待ってだからちょっと待って、え、そうなの。びっくりドンキーなんだが、全然びっくりドンキー、何びっくりドンキーって。え、そう、この絵文字大好き、似てる。ゆいねすごいじゃん。ちょっと待って、話したいことが渋滞しすぎて、ちょっとコメント、ちょっと待って、でもコメントも読みたいし、ちょっと待って、お話し会も来てほしいし、待って、暑いし、ちょっとなんか手持ち配信つか、ちょっとあれだし、なんで手持ちでしちゃったんだろう。この角度かわいい、ありがとう。ションちゃんさんありがとうございますね、多分前髪が熱いんだ、いちごそう、顔真似枠狙ってる。くるくるさんのモノマネもちょっと最近やろうと思ってる。ねえ、そう、話したいこといっぱいなんですよ。明日ブログ出ます。そう、今日、私本当に、本当に申し訳ないんですけど、今日ブログの提出日で、明日ブログなのでね、ブログも考えてたんですけど、でもなんかブログ私考えるの本当に一日中かかっちゃう人なんですよ。それで、だけどユミリンさんの卒業公演も DMM で見てて、え、待って、やばいってなって、でも本当に見たいし、なんかもう岡田奈々さんも登場されてるし、もう こんなんもうどっち優先すればいいんだって感じで、ちょっと公演優先しちゃったら、ちょっとブログちょっとで、ブログ遅れちゃいました、ごめんなさい本当に。でもブログ本当に読み応えのあるブログになってるので、次のブログ絶対見てください。早口になっちゃった。ユミニンさん卒業婚、私を見てました DMM 配信で。え、ちょっとそう、事件があって、全然事件じゃないんですけど、ちょっと待ってね。そうなんですよ。え、そこでマネージャーさんに言ったメンバーしか行けなかったんだ。熱？寒いから気をつけて。おかゆでも食べて。元気にしてね。あ、でも作るのしんどいから。寝てていいよ。まずはスマホ固定しないよ。そう、スマホ固定したかったんだけど、ちょっとリングライトがちょっと、そこにあるんだよね。画面用意する人ごめんなさい。あんまり動かさないように喋るので。え、くるくるさんのモノマネ？いや、じゃあくるくるさんのモノマネやります。怒られたらどうしよう。だけど、最近くるくるさんとよく話すんですよね。そしたらまた北沢いちごに怒られる。くるくるさんのモノマネ？なんだっけ。嬉しいことがあったくるくるさんね。嬉しかったんこぶ。本当に。こんな感じです。嬉しかったんこぶ。本当にごめんなさい。でも、あと、くるくるさん、よく、真顔で、よくこっち見てくる。こうやって。こんばんは。そう、公園行きたかった。先輩でもに、そう、私も、大体、そういうなんか、公演の時とか、レッスンが入ると思ってるんですよ。
大体レッスンと被ってるから。でもダメ元でも、もう本当にその公演が決まった時からもうレッスンがもし入らなかったら行きたいです、見に行きたいですっていうのを言っとくのすごい大事だなって思った。でもいちごはそのゆいなと同じ時に言ったらしくて、だけどやっぱ僕の太陽公演って 2.5 期さんプラス私たちのグループと3期生だけのグループに分かれてるじゃないですか。で今日のそのちょうど公演の時のレッスン、ユミリンさんの卒業公演の時のレッスンと被ってる時間だったんですよ。そっちのイチゴの方のグループがね、サッチーとかユイタンとか清水梨紗子とかそっちの方のグループの人たちはレッスンで被ってて、でもこっちのグループはその結構早めに終わって、だからそれが昨日っていうかまあちょっと前から分かったんですけど、昨日確定したから、そう昨日のスケジュール送られてきた時に明日見に行きたいですって言ったらやっぱり無理だった。でも本当なんですか、ゆいなとさ奥田ゆいな、ゆいなとさそらはさんしか見に行けてないの？めっちゃすごくない？そしたらゆいな、そしていちごはショックすぎるよね。そしたらなんかもう何回も何回もさ、なんかそのイベントとかと被っててかわいそう、いちごそうくるくるさんとね、しょうもないことでね、しょうもないこと披露するのすごい好き。なんだっけ、ダジャレとか親父ギャグみたいなのめっちゃ面白いくるくるさんほんまに面白くてめっちゃ好きなんですよ。そうボソッと面白いこと言う人すごい好きで、私もなんかすごいなんか変なことすぐ思いついちゃう人なんですよ。でなんかくるくるさんもそういうちょっと私が思いついたことをくるくるさんがなんか嬉しいなん言うなんとかなんかよくわかんないことを言ってらっしゃるんですよ。私もその言葉すごい頭の中では言ってるんですよ。だけど発言しないだけで、だからくるくるさんと同じ脳みそしてるって思う時がたまにありますね。嬉しかったなん言うなんとか、よかったなん言うなん、なんかちょっと本当に意味わかんないんですけど、でもくるくるさん大好きです。カズさんありがとうございます。いちご荒れてるでしょうね。察します、お察しします。本当にジェイちゃんさんありがとうございます。カズさんたくさんありがとうございます。あともう一つ言うことがあった。七並べみんなしようね。私今推し面ランキング12位だから、今何位かわかんないけど私が1位を狙っていくからえ無料オンライン話し会、なんかそうなんかいちごよなんかなんだっけ、さっきそう始めてたんだけど、なんかなんとねその後にねみたいなことをなんかずっとなんか言ってて配信で、なんか早く言えよって感じだったんですよ。私はもう配信したいから、でもいちごの配信も見たいし、でもなんかなんとねみたいな、それとそれとみたいなこと、でも全然言わないからさ、もう配信始めちゃったよ。なんだったのあれ、すごいもったいぶってるからさ全然言わなかった。何だったんだろう面白い。ゆうなん何型？あ、これはなんか試してる？なんか言った方がいいな、クワ型とか言って面白くないから B 型です。私はっていうのは嘘で B 型です。無料オンラインお話し会ってどういうこと？テレビ電話つないでもらったってこと？どういうことだろう？七並べしようね。
明日しようよ、じゃあ。明日じゃあメールで送るわ。時間。七並べの時間。明日か、明後日か。100以内？おめでとう。やった。嬉しい、嬉しい、嬉しい、嬉しい。自分が1位になったら私のお家に年賀状届くのかな？自分のサイン入りの。めっちゃいらないんだけど。どうしよう、じゃあ私、3位にしようかな、じゃあ。ゆいにゃんのスマホでなあちゃんさんとテレビ電話したんだ。やば。てか、ゆいな良すぎじゃね？ゆいな良すぎじゃね？普通に。前世、何したん？ってぐらいさ、ゆいなが羨ましすぎるんだけど、普通に。いちごもなんか絶対喜んでるしさ。なんて平和なの？いや、私もさ、早く言ってたらいけたんだけど、普通に考えて。もう何やってるんだよって感じだよね。本当に後悔。だけど、レッスン始まる前に、自分たちの 2.5 期生さんと、リエチと、ヒーちゃんと、ミューポンと私は、レッスンの時間がね、あれ、今日の公演のメンバーさんと入れ違いで、だからユミリンさんと最後に会えたんですよ。さっき公演始まる前会えて、あ、もうこれで最後かって思いながら、でもこの前のお話し会の時でもう会えるの最後かなって思ったんですけど、今日レッスンの時間が入れ違いで会えたんです。最後にお別れしてきました。会えて嬉しかった。尾形？てか待って待って、ユイナはどういうこと？なんで、岡田奈々さんどういうこと？ユイナはなんでそんな近くにいるわけ？岡田奈々さんのなんで？ちょっといろいろ聞いてもいい？こんばんは。七並べでゆうなちゃんのカードない？もう、それは、なんで？頑張って出して！とりあえずゆうなのカードを出すときが。今日かわいい。なんかね、今日顔違うよね。私、獅子座です。ちなみに。ゆうなんと七並べしようよ、みんな。ヒータのモバネミにゆいみりんさんのツーショットたくさん送られてきた。いつそんなに撮る時間があったんだろう。ツーショット撮れないですよ。自分だけ撮ってるのもあれだし。そこだよね、普通に。いちごとさ、岡田奈々さんがさ、テレビ電話してるのはさ、ちょっと置いといてさ、なんでさ、ゆいながさ、岡田奈々さんのさ、そんなに近くにいるのってところがさ、すごい疑問なんだけどさ、どういうこと？血液型、Q 型、すごい。すごいじゃん。じゃあ、アンピーさんは P 型かな？ゆうなのカードコンプリートしてる？もうそれはチャンス。絶好のチャンスだから一緒に七並べしよう。噛んじゃった。そう、一押しガチャ引いといてほしいってさ、思ったんだけどさ、もうでも、なんかそう言いすぎるのもちょっとあんま良くないかなって思ってさ、言えなかった。一押しガチャ終わっちゃった。ピエンじゃないです、全然。だけど、頑張ります、七並べ。スーくん、ありがとう。一押しカード引いてくれたんだ。ありがとう。てかさ、一押しカードもさ、あれ、一枚さ、普通に一枚持ってないとさ、引けないよね。一押しガチャも。リングライトは元気。そこにある。獅子座で B 型。同じやん。同じやん。誰だっけ、獅子座で B 型。
高校の友達だ。七並べ強い。強いよ。めっちゃバーストしちゃうけど。え、七並べね、だいたい1位か、だいたい4位。50%、50%ぐらいって1位か4位なんだよね。あ、学校のやつか。こんばんは、今月また配信あるとは夢にも思っていなかった幸せ。私も幸せ。しょうもない。新潟出身の方は全員新潟です。そうですよ。でもそういうね、しょうもないこと私はすごい大好きなので、皆さん教えてください。面白い親父ギャグ、教えてください。そうなんですよね。一押しガチャがやっぱ結局ね、一番いいんですよ。だから私は、絶対ガチャを引くときは、まとめて引きますね。それか一押しガチャ。え、ユミリンさんの一押しガチャ引きました。昨日。4回、3回ぐらい引いた。それでミツさんの、今村美月さんのパジャマが可愛すぎて3回引いちゃいました。一押しガチャ、もうお金なくなっちゃうけど、可愛いカードがたくさんゲットできたのでいいです。自分のは引かんのんかいって思いました。私のも引きましたよ。自分のパジャマのあれは本当に嫌で嫌だったんですけど、まあでも自分のカードを使うしか、自分のあれなんだっけ、ランキングに入る、うん、なんか何喋ってるか分かんないのでやめます。え、ゆうな七並べ強いイメージ、イエーイ、これからも頑張る、頑張るんばこれからも頑張るんば。え、どう？くるくるさん似てた？似てないよね。本当にごめんなさい。本当にごめんなさい。くるくるさんのファンの方。ひらもんさん、ありがとうございます。嬉しい、来てくれて。ありがとうございます。こんばんは。そう、だから皆さん月末までお金は貯めといてください。それで、月末になったら一押しガチャを引くっていうのがすごいいいと思いますよ。ヒラモンさん、ありがとうございます。前回の配信で今月もう一回やる予告はしてた？してたっけ？やったー、達成です。嬉しい嬉しい嬉しい、フォローありがとうございますね。コインは大事なのでね、皆さん大事にしてください。海坂さん、ありがとうございます。嬉しい、頑張るんば。なんか今日レッスンの時にノーピさんかな、ノーピさんがなんか言ってた気がする。頑張るんば、シーン、チャイム鳴ったら学校飛び出しの、めっちゃなんか面白かったワンツーとか言って、みんな頑張るんば、ワンツーワンツースリーって始まってたちょっと気まずいからほんまに、みんな反応しなくて、本当になんか自分の中ですごい面白かった。自分の声好きなわけないじゃないですか。嫌いです、どちらかで言うと、どちらかというと好きではないですね。なんか低くて、低いですか。頑張るんば掃除機みたいな。あ、そうやってメールおすすめです。私のメールは、おい、リーチのガチャ引いたとか別に報告せんでええねん、普通に普通にさ、報告せんで。もう私の、
ことを引いたっていう報告だけでいいからもうできんねこのルーム普通に嘘だけどさ、ユナの声好き？嬉しい。ユナのぐらいにちゃう。思ってるか本当に。本当に思ってる？高い声が良かった。いやー、どうだろう。ユミリンさんのカードコンプリートすごい。そう、だから自分のカードコンプリートしたくて、だけどもう1枚、1、2枚持ってない。そう、頑張るんば、掃除機のルンバーとか言って、噛んじゃった、また。そう、なんか動画とかで撮った自分の声、なんか MC とかの自分の声が本当に嫌すぎて、喋り方とかね。もう見てられない。普通に。普通にっていうのも口癖じゃないんだけど。今一並べでユーナン18位に落としました、だって。おもろ。落としていいよ、もっと。もっと落として、じゃあ。みんなの力で。ユーナを1位から落としていってどんどん18位。じゃあこの配信中に私が何位まで落ちるか。さっき12位だったんだけど。低めの声。うん、明日からメール。いやでもこういうことはね、あんまり言わないようにしよう。だけどお話し会待ってますメールも待ってます。ひーちゃんと喧嘩してないし喧嘩してないし、そうだけど今日ひーちゃんにさ、ひーちゃんとリエチになんかどこだっけ、なんかどっか行こうって誘われたけど断っちゃいましたね行きたかったけど断りました。高い声出せるかな。無理ですね。おい、私のモノマネ似てないからね。ん？私の順位結構落ちてるの？ちょっと今チェックしようかな。ちょっと待ってね。今チェックするわ、じゃあ。だけどちょっと待って。でもまた手持ち配信っていう、すごい、片手が使えないような配信をしているから、結構厳しいんですよね。あ、そう、気になってたんですよね。そう。その卒業されたメンバーの方がいらっしゃるじゃないですか、STU。その七並べのさ、カードってどうなるの？使えないの？それとも自分の中にはあるけど、セットはできないみたいな感じ？どういう感じやで？どういう感じなんですか？ごめん、めっちゃ近い。そう、私のおじいちゃんとおばあちゃんはね、いちごが好きだから。いちごが好きなのかわかんないけど、よく来たぞ。ちょっと待って、面白い。面白いこと思い出した。そう、この前、いちごが、ショールーム配信で泣いてたらしいんですよ。で、もうなんかおばあちゃんが、おじいちゃんかな、どうして北沢いちごちゃんは泣いているのみたいな心配の LINE が来てて、でそれでいちごに聞いたら、岡田奈々さんと会えなくて泣いてたらしいっていうのを説明してあげた。もう私のおじいちゃんとおばあちゃんが心配するからとか言って、ちょっと本当にどういう LINE だってびっくりしましたね。見える、あ、セットはできないんだ。なるほどね。ありがとう、教えてくれて。嬉しい、フォローありがとうございます。嬉しすぎる。嬉しい。あ、そうだ、これもやめようと思ったんだ。なんかこの愛想笑いみたいなの。でも私結構特技なんですよね、愛想笑い。
あ、そう、こうやってくるくるさんと遊んでる、いつも。ふふ、ふふ、ふふ、って。レッスンの時遊んでます。ました、この前。どうですか？あ、本当に大好き。オーツアットンさん、ありがとうございます。そう、心配してましたね。あの、3期生の一番初めに、14人いるんですけど、一番初めに覚えた名前が北沢いちごだったらしい。あの、いちごを5個食べる、5個だっけ？いちご5個を食べると喉が痒くなる人だよね、みたいな。好きじゃん、それって、っていうのね。そう思います。まあ、全部この配信見てるから、ちょっと。あ、もうその話やめよう。え、気まずい顔得意なんだ。私も得意。どう？みたいな。あ、強制的に外れるんだ。あ、あとさ、あれ、腹話術みたいなのもできるよ。なんか、この喋ることもできるし、どう？これ特技って言っていい？これって特技かな？このまま喋れるんだけど。あ、ちょっと動いてる？最近見つけた特技。やばい、キャラが崩壊していくから本当にやめる、ショールーム。もうそろそろ。もうそろそろやめるね、本当に。そう、そういう面白いエピソードはね、MC のネタにできるから。いや、あずみんさんも私のモノマネ、しましたよね。してましたよね。全然似てないんですけど、本当に。本当に。本当にあずみさん似てなかったんですけど、こうやって。本当に似てなかった。もう本当に。もうあずみさん、ゆうなん開拓したいらしいです。え、嬉しい。フォロー嬉しいんだけど。ありがとう。嬉しい、嬉しい。嬉しすぎて目が泳いじゃう。気まずい顔上手？嫌がってる顔。本当にもうそろそろやめなきゃ。もうやばい。深夜テンションじゃないよ、全然。マー君さん、ありがとうございます。え、今配信見てるみんなユーナのこと好きなん？ユーナのこと好きなん？ユーナン？好きなん？ユーナン？嬉しいなん？ユーナンだよ、これは。嬉しい。マッツンさん、ありがとうございます。ちょっと待っててね。え、でも本当に切り抜くよとか言っても、切り抜かれたことないから、別にいいし。ゆうかちゃんはいつでも腹話術みたいなことが言いたいの。え、もうゆうかちゃん大好き。え、あと本当にもう壁島ゆうかちゃんいるじゃないですか。あの、お嬢。壁島ゆうかちゃん。もう息をするように、会うじゃん？ゆうかちゃんと。レッスンとかでさ。結構ゆうかちゃんと結構いる時が多いんだけど、あ、ゆうなん大好きって。もう息をするようにゆうなん大好きって言ってくるんですよ。もう本当に可愛くて大好きです、私も。本当に好きなんですよね、ゆいかちゃん。あ、ゆうなん大好きって言って。本当に可愛い。可愛すぎる。本当に。だから私もゆいかちゃんのことが大好きです。ゆうなんより。まっつんさん、雪だるま。ありがとうございます。嬉しい。天使も。たくさん。ありがとう。ちょっとね、本当に今やってるから。ちょっと書いてるから。待ってね。いろんな技をお持ちなんですね。ますます興味出ました？嬉しい。もっと興味持ってもらえるように皆さん頑張ります。私が、皆さんじゃない。私が頑張ります。皆さんは頑張りませんです。私は頑張ります。
そう、好きなん言うなんでしょ。いや本当に気持ちこもってるのかなあれ。ゆうなん大好き。めっちゃ棒読みなのそれ。今日も言われたよ。もほんまに本当に思ってる。ゆいかちゃんこれから来てくれ。あー私も DMM 配信で見てました。本当にもう感動。でも、ゆいかちゃんのこと、いやだからね、そういう、もうゆいかちゃん、そうやってゆいかちゃんのところに行くんだって言って。セロさん、ありがとうございます、星。そうなんですよ、そういう話でした、今日は。ゆいかちゃんね、本当に面白い。レッスンの時ね、大体、ゆいかちゃんと、ゆいなと一緒にいることが多いかも。一緒にいることが多いかもじゃなくて、なんか気づいたら一緒にいるんですよね。なんか端っこから3人ゆいな、ゆうかじゃない、くるくる島ゆうかさん大好きです。なんか、ま、友達からさ、ショールームのスクリーンショット送られてきたんだけど、見てるってこと？やめてよ。やめてよ、本当に。恥ずかしいので。入った瞬間、腹話術を刺し始めたらしいです。じゃあ、このまま腹話術やっていこうかな。そう、なんか、レッスンの時とか気づいたらね、いるんです。本当にやだ。あ、そう、定型文も変えたいんですよね。それでさ、どう？イチゴの調子は大丈夫そう？うん、本当に、かわいそうだった。定型文変えたいんだよね。そう、それの変え方を教えてもらおうと思って、みんなに言ってる。そう、3Y でいいじゃん。違う。私が、なんかみんなに 3Y っていう名前がすごいショールームのコメントで来るんだよねって言って話してたら、いや、3Y じゃダメみたいなことをゆいなが言ってて、なんか Y とか R とかって、なんか R とかだったら、リとか、ラリルレローがあるじゃないですか。Y とかだったら、やゆよから始まる。やつがあるじゃないですか。だけどゆゆゆだったら3文字だし、ゆいな、ゆうな、ゆ、もう難しい、本当に私でも難しい。ゆうな、ゆいな、ゆいか、なんかちょっとなんか何喋ってるかわかんないのでやめます。だからとりあえずゆだからゆゆなんですよ。お湯なんです、みんなで。もう本当に6343、ありがとうございます。そう、定型文変えたい。好きなユーナにしようかな。ゆゆです。じゃあ皆さん終わりますね。もうそろそろ30分来たので。スープカレーは飲み物さん、天使、ありがとうございます。ゆうゆうなんですよ。じゃあね、もうそろそろ終わります。おつあっとんさん、ありがとうございます。あ、そうだ、あの、あと次のブログ見てくださいね。あの、イモステレビのことをめっちゃ書きました。本当に見てくださると嬉しいです。明日の9時ぐらいに更新されると思うので。エビのやつね。エビ狩り選手、世界大会選手権。あの、何千人の前でさ、選手宣誓をしたんですよ。ライブぐらい緊張しましたっていう話。
読んでくださいね。ミシェルボーイさん、ありがとうございます。ゆうゆうポーズ、これ。今のところこれ。ゆう、そっちのゆうかいみたいな。じゃあ、あとお話し会待ってますねっていうのと、なんかあったっけ。それだけですね。ありがとうございました。とりあえず今日は、あとユミリンさんの卒業公演 DMM でアーカイブでまた明日からも見れるので、皆さん見てくださいねっていうのと、そう、リオツンさんとのツーショットもあったり、あったりなかったり、あったりあったり。 TM さん、ありがとうございます。だるま、じゃあ13位ユニバースさん、ありがとうございます。12位357050さん、ありがとうございます。11位ションちゃんさん、ありがとうございます。10位オーツアットンさん、ありがとうございます。9位ヤマピーさん、ありがとうございます。8位カバサトールさん、ありがとうございます。7位松岡さん、ありがとうございます。6位ジェイちゃんさん、ありがとうございます。5位タカちゃん、ありがとうございます。4位カズさん、ありがとうございます。3位カホちゃん、ありがとうございます。2位ヤスベイさん、ありがとうございます。そして1位マッツンさん、ありがとうございます。次回はタワーの俺完成しているので、ぜひまた見に来てくださいね。ありがとうございました。お話し会待ってます。じゃあ、クリスマスコンサートも来てほしいですよ。え、あのさ、ちょっと最後なんだけどさ、クリスマスコンサートってさ、もうあれ出てる？誰が出るかとか。出てないか。ちょっとまあまた今度でいいや。出てないんか。じゃあまた次回、次回ですね。おやすみなさーい。いい夢見てね。あったかくして寝てね。ま、だからさ、これショールームの切り方本当に難しくて、毎回ショールーム初心者すぎてどうしよう。こっちじゃないんだよね。そう、みんなクリスマス予定開けてて、普通に。気まず気まず、気まずタイム。あ、ちょっと待って、思い出した思い出した。あれ、七並べもしようねっていう話。明日からあの七並べ、何時からやるよっていうやつやるから。明日じゃないかもしれないけど、みんなやろうね。思い出したよ。おやすみ。